9代目のですね、私どもの父が世界に先駆けてビニール傘の開発を行って、今現在は60数年間国内で手作りのビニール傘を作り続けていると。当時使われていた綿の傘の上に、進駐軍の方が持ってきたテーブルクロスのビニールを使って傘カバーというものを作ったというのが最初のきっかけなんですね。演説の時に使う透明で丈夫で大きな傘が欲しいという、ニーズですね。あるいは宮内庁から公務でお使いになる傘が欲しい、そういうお話が来て、私どものビニール傘の特徴にですね、穴が開いているという特徴があるんです。でこれは内側からの風が吹き抜けやすくて外から雨が入らないという、逆止弁という構造なんですが、公務でお使いになるときに向かい側からの風が手のご負担に対してですね、使いやすい傘になるのではないかということで、開発したものです。とにかくこの傘さえあれば何とか行って帰ってこれるだろうという、なんか信頼というか自信を持ってですね、外へ出ていただけるような、そういう道具作りをしたいという考え方なんですね。そういう透明で安全な傘という方向性なので、必ず海外でもそういう需要あるだろうということで、今海外展開も検討しております。